それじゃあこれで引き分け、ステイルメイトだ。悪いね、神様ども。スーニアスタ、この瞬間のために何人が死んだ。シュビーの仲間、命あるやつ、一体何人に死ねと告げた。自分自身まで腕にかけて、シュビーの思いさえ出しにして、これのどこが引き分けなんだ。シュビー、ごめんな。シュビー、また負けたよな。シュビー、もし俺とお前二人で一人だったらさ、次こそ勝ちたいな。シュビー、今度こそ誰も知らない、そんなゲームで。思いから生まれるのが神なら、ゲームの神様、ゴミみたいなこの命だが、全て捧げて生まれて初めて祈る。頼むよ、敗者の分際で聖杯を取るのが汚すぎるというのなら、この手が血にまみれすぎているというのなら、お願いだ、せめて俺たちに何か意味があったと言ってくれ。誰でもいいから、この戦争を終わらせられる誰かに。そのスリアスターを誰かに。んだよ、やっぱりいたんじゃねえか。なあ、またゲームしようぜ。今度こそ勝ってみせるからさ。シュビーと二人で、絶対に。子供の頃、世界はもっと単純だと思っていた。勝てない勝負はなく、努力は報われるもので、全ては可能だと。曇りなき眼で世界を見て思った。あれは、もし全てうまくいったら、白いルークを E-6 に動かしてくれるか、コローネドーラ。あ、いや、姉さん、次を後を任せるよ。今までありがとうな。ねえリク、シュビーちゃん、二人は本当にすごいことをしたんだよ。永遠の戦争を終わらせたんだよ。なのに、おかしいよね。どうしてかな、お姉ちゃん。どうしてこんなに悔しいのかな。ゲームはまだ終わってないからだよ。チェックメイトじゃなくてチェックだよ。お、でもこれじゃあパーペチュアルチェックに持ち込まれたね。初めてだね、僕と引き分けたの。
you